寝ても寝てもいっぱい寝れますかわいもありがとうございます。遊びに来てよ、ありがとうございます。こんばんは、やっほー、お疲れ様です。こんばんは。わかりますか、何コーデでしょうか。今日休みだったら寝て一日終わってしまいました。いやー、そういう日も本当に大事ですよ本当に。ビューティフルヨコニャン、ありがとうございます。公式ブログ読んで感動でした。うん、読んでくれて嬉しい。スカクのね、発表があったので、それのことについて書かせてもらったんですけど、ね、私のファンの方も読んでくれてまして、私の違うファンの方もね、読んで、X さんとかにもポストしてくださったりしてて、嬉しいなって。いろんな興味があると思うんですけど、でも嬉しかったですね。あ、昨日お伝えしたスイートポテトちゃんとメールに送りましたあ、そうなんです。あと12月1日の全完売ね。そう、6部のトークのみだったんですが、そこも完売してくださって、12月1日全完売ということで、本当にありがとうございます。わー、嬉しい、やったー、嬉しいです、ありがとうございます。嬉しいでございます。東京バニーちゃんの一周期でございます。そうなんです。あ、飯田さん見てくださって嬉しい。後でコメントを、あ、よろしくお願いします。ずっと載せたくて、載せたかった動画を やっと編集して載せれましたが、リールでね、上げさせてもらったんですけど、リール動画って90秒以内しか載せれないみたいで、93秒かなで、ギリギリそう鍋になったので、いっぱい編集してなんとか載せれました。心拍数のグッズが届きました。あ、なんか届いてるみたいですよね。そう、嬉しい、ありがとうございます。わーい。特典会の会場でも販売ねしていただけるみたいですよね。虫のバラードみたい、時みたいに黒コーデ、そうですね、虫バラの黒ではないんですよわからないですかね。こんばんは、こんばんは、ありがとうございます。どうぞ、チームさん、永遠の不滅です。うん、読んでくれてありがとうございます。あ、ゆずぽの生誕祭ですか。おお、嬉しい、ありがとうございます。ゆずぽの生誕ですね。わあ、毎日お空で元気にしてるかなね。いっぱい走っていっぱい食べて元気にね暮らしてたら、おばあちゃん家にいたゴマドラちゃんって猫ちゃんとかもいたりするので、まあ天国なんですけど、一緒にね遊んでたりしたらいいなって思うんですが、たくさん乾杯ね、嬉しいですね、ありがとうございます。本当によくやさんインゴドラ乗ってきたチャム、やったね。お、ありがとうございます、嬉しい、嬉しいです。公式ブログさん読んだよ。あまりにも熱くて笑いそうになっちゃいました。笑いそうになっちゃったんですかええカムカのデータ部 X にあげたよ。あ、データ一部かい。ありがとうございます。まあ、また見させていただきますね。どんどん上げてくださってて嬉しいです。見るのが楽しみでございますこんばんは。インスタリール動画も見ていいねましたよ。どん
猫にも可愛かったよ優しい。どれも全部でした。もう1年ね。そうなんですよ。だから今日はね、あの S 公演がなくなった日なんですね。あれからもう1年経つの早いんですね、本当に。インスタリールもコメントした、ありがとうございます。にゃんちゃんアイスのみで、うん、アイスのみでねお願いします。何のコーデか出てこないので発表しよう小屋バイちゃんが好きだったな、ナスって感じでしたけど、ナスで野菜を夕食にしてるよ。ナスですか？え、ナス？ナス？よく食べていたの長芋で、骨にいいのでよく長芋をね食べてたんですけど、え、ナスは好きだったかなあんまナスのイメージはないけど、ないかもしれないですがコメントもありがとうございます、嬉しい。こんばんは。チーズとろりハンバーグ、あ、いいですね。私はサンドイッチ、大好きサンドイッチ食べましたクリアトレック横に地引きできました。おお、あ、いいですね、嬉しい。よくかわいい。正解が出ないのでコメ、あの発表しようと思うんですけど、正解一番上までコメント言ったらいい、発表しますね。あ、骨格心拍数の披露ね、どうでしょうか駆け回ってるかなあ。友達と一緒に入ってくださるんですね。お、一緒にね、ゆずぽ生誕盛り上げて、その日はもうゆずぽ祭で、ユニットが違ければ私の際ではい、お願いします。ん、あー、でもなんか怖がりだったので、猫ちゃんもだしワンちゃんもだし、怖がりだから吠えちゃうので、あんまり友達はいなかったですねいや、閉まってる。ホットケーキを秒で飲み込んでたのが思い出されます。めっちゃね、早食いだったから、バニーちゃんね、え、そう、飲み込んでましたもんね、噛んでなかった。100点満点の、あ、本当ですか、読んでくれてありがとうございます。あ、分かったかな。よくやめに、あ、たまに出てきてくれますよ。うん、出てきてくれます。もちろんタンオスイ、タンオスイでよろしくお願いします近くに守ってくれてる。うん、そうですね。あ、ゆで野菜、ゆでって書いてるのか、ナス全然違った。あ、ゆで野菜好きでしたね。うんうんうん、あ、そうなんで、オールナイトフジコさんも18日に出させて、そう、トーク会前ですね、出演が決定して出させていただきます。2度目のですね。何の具が好き、あの、なんかキャベツと、あの、チーズとハムとかが入った、あれ、な、え、のが好きですはい、まいちゃんの、あー、美術展ね。そっか、画像はまだ上げてないですもんね。そっか、あげなきゃですね。アムブラさんの紹介が遅いから、すいません、
朝初夢出てくると縁起がいい。そうなんだ。あんまり夢に出てきてくれたことないですね。8周年の日とか。ゆずぽのそっくりな、ゆずぽだったんじゃないですか。足が長かったですか。東海で着たお洋服違います。フライミー横に押さえて、あ、約束です。お、骨ネックレース、お、お、いいですよ。今こあのいい路線に行っております。正解はですね、え、生放送ですよね、オールナイトフジコさん。生放送なので、はい、あの夜なんですけど、頑張ってね、起きて頑張ります。あ、頑張ることないってきたよ。あ、呪悪なかったですか。でも見ないですね。なかなかない、私もあんま見ないです。深夜ですもんね、オールナイトフジコさん。足はでも今日もいっぱい睡眠して寝れたので、で、あの、あんま使ってないのでね、今は全然痛くなくて回復、ね、結構してできてるんじゃないかなって思いますね。作品はないですね。そうなんです。でまた病院に行きますね、ふくらはぎ。お出かけ、もうお家でゆっくりしてました。そう、そうなんです。そう、お父さんが作ってくれたおネックレス、そう、再販ね、してないですよね。今日のコーデの正解はバニーちゃんコーデでーす。一周期なので今日が、そう、耳見せてって言ってくれたんですけど、こちらがバニーちゃんのイヤリングですね。見えますかね、見えてますか。でこの趣旨もバニーちゃんカラーで、これがお父さん作ってくれたバニーちゃんのね、骨が入ってる骨ネックレス、骨ネックレスで、お洋服もバニーちゃんの黒色で、バニーちゃんコーデです。え、見ました、これ、バニーちゃんのイヤリングなんですよ。かわいいですか、バニーちゃんコーデ。めっちゃ綺麗ですね、これネックレス、綺麗、いいですね。あ、お仕事忙しいですね。応援してます、気をつけてね。マロマヨも書きたかったんですけど、確かにそうですね、そこまでやるべきか、ここ白く塗って。19日明石県の切り離してました。今日1時間かかりました。ありがとうございます。大変ですよね。ありがとうにゃん。会えるの楽しみにしてます。気づかなかったですけど、でもちゃんとここの位置じゃ見にくいっていうのありますよね。ほら。ん？バニーちゃん。かわいい。かわいいんですよ。かわいいんです。アラプターの、あ、ね、似てますよね、思いました。
そうなんですよ。で、今日の太田もちょっとバニーちゃんを思って、その気持ち、バニーちゃんを思っての気持ちと今の気持ちを思って歌を歌わせていただきたいと思います。シュシュこんな感じですよ。完璧な子犬、夏が来たからもそうですよね。全然覚えれてないです、すいませんごめんにゃん。じゃあイヤホンさせていただくので、皆さん音量気をつけてください。音がうるさいです。マリンちゃんの思っての気持ちと、まあいろいろこの SK の活動、最近の状況とかも兼ねて、いろいろそういう思いもね重ねた気持ちで歌う曲じゃあ刺します、いきますよ。入れ、あ、好きな音量にしてくださいね。もううるさくないです、大丈夫です。あ、歌えるかな、あんまり歌ったことないくて、あんま歌ったことなくて、練習あんまできてないから、ちょっとうまくいけるかなでも気持ち込めて歌わせていただきますね。うまくないかもだけどごわん、あー懐かしい、ごわんごわん曲入ったんですけど、皆さんお疲れ様です。歌わせていただいても大丈夫かな、これがあんま見えてないですね。ね、骨っこです。歌っちゃいますよ、いきます、ドーン。あの日の歌が流れ、時計が巻き戻されて、涙が止まらなくなった、記憶の宝物、宝ないまま夢を見てた私に手を述べてくれた一番大事なことは前を向いてることだ。うなずいて元気が出た。あなたがいてくれたから、どこまでも
私よりも幼すぎて何も見えずわがままもいてた日々、大人になれたでしょうか、いくつもの涙流してようやくここへ帰ってきたよ。ああ大きな支えはホームタウン、あなたがいてくれたから、どこまでも歩けたんだ。私にとってあなたはずっとそこで優しく見守るホームタウン。ああ大きな支えはございました。あなたがいてくれたからでした。取れない取れない、あれ
取れない。あ、取れた。取れました。よかった。ありがとうございます。こんばんは。あなたが言ってくれたからでした。ちょっと間違っちゃったけど、すいません。ありがとうございます。聞いてくれて。ね、この曲泣けちゃいますね。泣けちゃうやつ、泣けちゃいます。初めてでした。あ、そうなんだ。うん、ありがとう、ありがとうございます。あー、ゴールデンいらっしゃったんですね。わあ、そうですね。ファンの方もね、ベッド買われてて、買われてる方とかもね、いらっしゃってね、会えてるといいですね。天国で。たまに会えましたか？あ、よかった、よかったです。ありがとうございます。お久しぶりちゃむ。ありがとうにゃん。今日バニーちゃんコーデしてます。バニーちゃんコーデしてます。北川バニーくん、北川バニーくん。じゃあ宣伝させていただいてもいいですか。今日も宣伝タイム。バニーちゃんの本体よくなるところだねかなぁ。かなぁ。だといいな。SK48 33枚シングル告白心拍数特典会のお知らせさせてください。いよいよね、この10月19日10月20日の幕張メッセの東海がもう少しなので、とても楽しみです。全完売してくださって本当にありがとうございます。皆さんにね、お会いできるの本当に楽しみに。今日もあの行く準備しながら、あの服も買い着てみたりして最終チェックしました。ちゃんとね、忘れ物なく持っていくので、はい、皆様の忘れ物ないかチェックねしてくださいね。で、こちらです。11月30日土曜日、ポッドメス名古屋さんで握手会358部とトーク会69部させていただくんですが、この日は告白心拍数の白い衣装を着させていただきます。 MV 撮影で最後らへんに着てた白い衣装、リリーベとかでもね着させてもらって、いっぱい着させてもらってますが、あの衣装に、あとどうかの部で葉月ちゃんで何かしようっていう話をしてるので、ちょっとまだどこの部かわからないんですけど、はい、どこかで八木ちゃんでみんなで何かします。ニャンティ学園も、はい、しましたよ。最後のことめの少し追加したよ。あ、お久しぶりの青波線なんですね。あ、電車で来てくださるんですね。ありがとうございます。気をつけてくださいね、お越しいただく時も。で、この日は5部の握手完売してくださっててありがとうございます。嬉しいです。この日はまだまだ皆さんいっぱいお会いできますので、ありがたいことに3部と8部ですかね、枚数が少なくなってくださってるので、はい、先着順ですね。皆さんお早めによろしくお願いします。足の心配もありがとうございます。嬉しい。で、12月1日日曜日はポートメッセ名古屋さんで握手会358部東海69部させていただくんですけど、この日全完売してくださいました。嬉しい、ぴょーん、ありがとうございます。わあ、あ、来てくださるんですね。あ、今週末ですね。ありがとうございますね。この日も嬉しいです。ソフトはハードコーデ、ハード私服とサンタにはさせていただくつもりなんですが、はい、じゃどの部にどれ着るかは当日のお楽しみです。はい、
いろんなよこやんに会いに来てください。楽しみです。で、1月11日土曜日はあえてスカイエキスポさんで通称と撮影会の着席バージョンを35789部させていただきます。この日は衣装をお借りする予定ですね。衣装はあの衣装です。まだ秘密ですけど、あの衣装です。今日まだ許可がね降りてないので秘密なんですけど、早く許可もらいたいですね。なかなかすぐ来ないんですよ連絡が次の日の1月12日日曜日もあえてスカイエキスポさんで通称と撮影会のスタンディングバージョンを35789部させていただきます。2日目はスタンディングです。メインの服はですねまだなんですよ。そう、この日にすごい着たいって言ってたアニメコスプレをお高めのねすごい気に入ったアニメコスプレをネットの通販かで見つけて買ったんですよ。そう、秘密の衣装まだ届いてないのでちょっとまだ不安ですがそう、アニメコスプレさせていただきます。2月8日土曜日はポートメッセ名古屋さんで握手会358部、東海6、9部させていただきますが、握手会58部完売もありがとうございます。で、次の日の2月9日日曜日のポートメッセ名古屋さん握手会358部、東海6、9部の握手会58部の完売もありがとうございますね。え、ありがたいです。ここで最後になりますね。ね、早く届いてほしいんですけど、なかなか作ってくださってるみたいなので時間がかかりそうですね、届くまでに。そして現地が難しいという方もですね、11月15日金曜日には個別オンラインロングトーク会を 1,2,3,4 部させていただいて、で、次の日の11月16日も土曜日もさせていただけるんですけど、この日は5、6、7、8部させていただきます。はい、1日目がオフィシャルワンピ、オフィシャルワンピで、2日目がホルターネックの服を2種類着させていただきます。はい、オンラインはなんか一対一のテレビ電話みたいな感じで、はい、あんまりいろんな方には何ですか、こう見られないのであんまり着ないような大人っぽい衣装も着て挑戦しようってしてみようと思うので、オンラインもねぜひお待ちしてます。オンラインはどこからでも参加していただけますので、皆さんのお家とか車とか、なんか皆さん日常も知れると知れるのも嬉しいですね。コメント会、ありがとうございます。嬉しいです。初参加ですね。嬉しい、楽しみにしてます。遊びに来たよ、ありがとうございます。今宣伝タイム中でした。あ、本当ですか。宣伝タイムから先ほどオートタイムだったんですけど、またオートタイムしますね。そうなんですか、ツーショット。待ち受けにねしてくださっても嬉しいけど、そうか、ロングトークもここにしようと思ってます。嬉しい、ありがとうございます。会えますように日程が。で、今個人先着販売期間中なんですけれども、11月30日と12月1日のポートメッセ名古屋さんの東海握手会分が11月22日金曜日の12時正午までで、この日はありがたいことで11月30日のみなので、皆さん早めによろしくお願いします。中小生活参加します。嬉しい、ありがとうございます。実は明日もね多分ゆっくりできるんですよ。そう、仕事の中変なところかも。その中もねありがとうございます。小林京都さんの当選した発売記念パネルもらいに行きます。おー、私を釣ってるのがいいですねサインさせていただきたいけどしてないですのね。すいません。
1月11日、1月12日毎日スカイエクスポさんでの通称撮影会の締め切りが1月3日金曜日12時正午まで。字綺麗ですか？わーい。で、2月8日と2月9日のポトメさんのトーク会、握手会が1月31日金曜日の12時正午までで、11月15日と11月16日のオンラインロングトーク会の締め切りが11月4日月曜日祝日の23時59分までで、実はオンラインが一番早いのでね、皆さんオンラインもなかなかね、今はでも現地にね来ていただけ、や割と安くなったのでオンラインの方よりね現地の方がっていう方多いかと思うんですけど、オンラインの良さもありますので。はい、大人にゃんが見れるのはオンラインなので、ぜひオンラインもお待ちしてます。うん、今日もねよく休めたんですよ。はい、髪の毛ツヤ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 かな、わかりました。あ、ほやね、プラも見せてもらえるのかな。現地屋でも嬉しいですね、ありがとうございます。ラッキーメニューも、どうしよう、あ、じゃああれにしよう。シュシュじゃーん、いや、バニーちゃんコーデです。バニーちゃんの一周期なのでね、じゃあ発動します。こにゃーん、ビーム、わーからのわっ、バニーちゃん。バニーちゃん元気かな、犬のポーズできてるかな、からの、あ、3年ぶりに、あ、会いに来てくれたから、嬉しい、楽しみにしてます、ドキドキしてくれて嬉しいので、ありのままで一緒に楽しみましょう、嬉しいです。からの12月1日の乙女さんの特典会、前回前ありがとにゃーん、嬉しいです、ありがとにゃーん、ハート。嬉しい、他の意見もお待ちしてます。からの明日のラッキーメニューは、じゃん、スイートポテトです。秋なので私の大好きなスイートポテトです、大好きです、芋が大好きなので、皆さんも好きですかね、甘いもの食べて癒されてください。あ、すき焼きも美味しいですけど、明日はスイートポテトで、ね、あともう一個何するって言ってたんだっけな、あれなんだっけ。何でしたっけね、あれれれれれれ、あ、からの髪の毛ツヤツヤ見えるかな、意外とでも 茶色なんですよ、こう見ると意外と茶色で、びっくりにゃんこ、びっくりにゃんこ、ツルツルっていうほどツルツルじゃないかもしれない、どうしよう。ツヤが見えるかな、意外と茶色なんですよ、ほら茶色です、意外と。おやつに、え、おやつに食べて、あ、今日食べました、わーわー、野菜になりたい、本当ですか、シャンプーはパンテーンさんです。リンスもパンテンさんです。今日食べちゃった、じゃあ明日も食べちゃってください。
本気で本当すごい嬉しい、ありがとうございます。乾かしてほしいです、時間かかっちゃうのでね。ありがとうございます。じゃあ今日はここまでで差し上げこうかな。2682の方もありがとうございました。皆さん今日も楽しかったです。バニーちゃんコーデでした。今日はインスタさんに久しぶりにリールを上げさせていただいたので、なんかちょっとプチ横にゃん MV みたいになってるので全然 MV じゃないんですけど、あ、ぽくなってるのでこうやって楽しんでもらえたらいいなと思います。いいねもよろしくお願いします。皆さんありがとうございました。シャチホコからのおやすみ横にゃん、夢でも会えますように。ありがとうございました。またね、ゆっくり休んでね皆さん、いっぱい寝るんだよありがとうにゃん。